はい、こんにちは、本当です。本日はですね、老現像について、基礎的な部分を説明させていただきます。前回ですね、ローデータで写真を撮ろうみたいな形で紹介したと思うんですけども、実際にその撮ったローデータをどのような形で現像、レタッチするのかっていうところをですね、まずは本当初歩的なところまで簡潔に説明させていただきます。よろしくお願いいたします。僕、基本的に写真をローで撮って、それをパソコンで取り込んで、これ Lightroom っていう Adobe のソフトなんですけども、それを使ってレタッチをしているっていうような形になります。具体的には Photoshop も使うんですけども、Lightroom で終わらせることも多いで。この Lightroom なんですけども、おそらく世界で一番この画像の編集ソフトとして使われているのかなとは思ってまして、で、これが月額が多分1000円ぐらいから、Lightroom と Photoshop、あとはスマートフォン版の Lightroom も使えるっていうプランが1000円ぐらいだったような気がするんですけども、概要欄にリンク貼っておきます。月額円ぐらいであればですね、自動販売機でペットボトルを買うとかというのを我慢すれば問題ないかなとは、思うので、やっぱり Lightroom とか、Photoshop もたくさんの人が使っているので、なんかわかんないことあったら調べればたくさんサイトで出てきます。そういった意味でも、Lightroom とか Photoshop を使うってことをお勧めします。で、Lightroom と Photoshop の違いは、Lightroom は写真を編集するのを特化したソフトで、Photoshop はイラストっていうかデザイン系とかも全般、すごい細かいところまでできるっていうところになるので、今回はちょっと Lightroom のさらにもっと基本的な、初歩的な部分だけ、ちょっと進めさせていただきます。画像は今回これを使うんですけども、これは僕がカメラ始めたてというか、カメラを本格的に勉強しようっていうきっかけになった場所で撮った写真なので、設定とか結構すごい適当に撮ってるので、写真としてはちょっと出来はいまいちなんですけども、ちょっとこれを使っていこうかなと思います。で、今こんな画面になってるんですけども、ここの現像っていうボタンを押すと、右側にですね、こんな形でいろんなパラメータが出てきます。なので、これを一つ一つちょっといじっていきながらですね、説明させていただきます。まずはちょっとここの階調から説明させていただきますね。階調なんですけども、この露光量。これは明るさですね。上げれば上げるほど、バーって明るくなります。この下の暗い部分がすごい明るくなりましたね。逆に空がすごい白くなりましたね。逆に避ければ避けるほど暗くなります。みたいな形ですね。コントラストは一旦飛ばして、ハイライトなんですけども、ハイライトは写真の明るい部分だけ、変えるパラメータになります。この写真で言うと、空上半分が明るい部分になりますね。なので、これを上げれば上げるほど、上半分だけ結構明るくなりましたね。で、逆に下げれば下げるほど、上半分だけが暗くなる。みたいな形になります。で、次にシャドウですね。シャドウは逆に、写真の暗いところだけ変えるパラメータになります。この写真で言うと、下半分になりますね。なので、これを上げれば上げるほど、下半分が明るくなりますし、下げれば下げるほどもっと暗くなります。白レベルなんですけども、これは、ハイライト、写真の明るい部分を変えますよっていうのは説明したと思うんですけども、白いレベルっていうのはもっと、写真の最も明るい部分っていうのを変えるパラメータになります。この写真では多分この中心ぐらいですかね。これを上げれば、もう一気にブワーっと。明るくなりますし、下げれば写真の中心だけですね。ハイライトを全部上げるのと白レベルを全部上げるの、若干変わってきますよね。写真の明るい部分をもっと明るくするっていう意味では、白レベルの方がかなりこの辺が明るくなります。白レベルは同じようにですね、写真シャドウ部よりももっと暗い部分を変えるパラメータになります。なので下げればもうすごい暗くなりますし、上げれば、写真全体がですね、のっぺりした形になります。で、最後にコントラストなんですけども、コントラストは、これを上げれば上げるほど、くっきりした写真になりますね。パッと見インパクトのあるような写真になって、で、これコントラストっていうのは、明るい部分をもっと明るくして、暗い部分をもっと暗くするっていう意味になります。逆にコントラストを下げるっていうことは、明るい部分を暗くして、暗い部分を明るくする。なので写真としては明るさの明暗度がなくなります。そうですね。明るいのを暗くしつつ、暗いのを明るくするので。逆に言うとコントラストを上げると、明るいところをもっと明るくして、暗いところをもっと暗くするっていうところなので、その明るさと暗さの幅っていうのがすごいあります。なので写真としてはくっきりしたような形になります。基本的な階調の設定になったんですけども、ちょっとこの写真でですね、実際に行ってみようと思います。で、これなんですけども、例えば、
まあ、この写真で言うと下の部分が暗いので、ここの明るさを上げつつも、下の部分はまあ上げすぎずに、まあ、なおかつ雲の立体感とかを残す。で、ちょっと空の色とかも残してみたいですよね。まあ、真っ白くせずに、それでやっていきます。露光量はちょっとだけあります。下の部分をですね、明るくして、で、コントラストは、まあ、最初にはいじんないので、先にハイライトの方からいきます。ハイライトは、もう思いっきり下げます。思いっきり下げて、空の色を残すような形にします。ここから、細かくですね。ちょっとオレンジっぽかったりとか、青っぽさが、ハイライトを下げることによって、色がしっかり出るようになります。で、逆にシャドウは上げます。そうすると、下の部分が出てくるので、まあ、こんな形ですね。正直、白いレベルとか黒レベルはあんまいじんないですよ。この段階では。この場合だとこの辺が白いかなっていうのがあるので、ちょっとだけ下げます。で、黒レベルは、ここシャドウを上げたことによって、下半分の暗さはだいぶ明るくなったんですけども、ただ明るくするだけだとちょっとのっぺりした形になっちゃうので、暗い部分を明るくしつつも、その暗い部分のもっと暗い部分は、そのままっていう形にしたいんですよ。ちょっと難しいですね。まあ、そんな変わんないんですけども、ハイライトとシャドウと露光量だけで、もうこんだけ違ってきます。で、あとは、コントラストはちょっとだけ上げようかな。コントラスト上げれば、明るい部分は明るくなって、暗い部分は暗くなる。ってな形で、下げれば下げるほど、明るい部分はなんかちょっと暗くなる。のっぺりしたかったので、暗い部分は明るくなる。まあ、そののっぺりさせたくない、ちょっと上げますね。で、次に外観なんですけども、これは明瞭度、霞の除去、自然なサイドがあるんですけども、明瞭度はですね、これは面白くて、上げれば上げるほど、すごいくっきりします、写真として。この辺の波の方とか見ていただければわかるんですけども、上げれば、くっきり、形としてできますよね。まあ、あと雲とかもすごい形としてくっきり出るような形になります。逆に下げれば下げるほど、すごいふわーっというな、ふわーっとした形になります。で、霞の除去なんですけども、まあ、霧っぽい写真とか、で、そういう霧っぽさなくしたいよみたいな形だったりとか、空の色っていうのを出してみたいよっていう時に使います。これを上げれば上げるほど、こんな形ですごい色がバーって出てきます。逆に下げれば下げるほど白っぽくなります。霞をかける。次に自然なサイドとサイドなんですけど、サイドから説明しますね。サイドは上げれば上げるほど写真全体の色と鮮やかにします。はい、すごいですね。これサイド100なんですけども。オレンジ色がすごくて、あと青色もすごくて。で、自然のサイドなんですけども、ちょっと難しいんですけども、サイドは写真全体のその鮮やかさを上げるんだったんですけども、自然のサイドっていうのは、まあ、その写真の中でも、色が足りてない部分だけを、鮮やかにしますよ。まあ、いい具合に調整しますよっていうのが気持ちになります。上げると、まあ、ちょっといい具合にですね、調整してくれます。サイド50がこんな感じで、で、自然のサイド50が、まあ、こんな感じですね。自然のサイド50の方が、まあ、そのサイド50よりも鮮やかさはない。まあ、ただ本当全体的に色の鮮やかさっていうのを調整してくれるっていうような形になります。で、まあ、これサイドも上げればすごいインパクトのあるものにはなるんですけども、写真としては絵画っぽくなりすぎちゃうっていうか、なんかちょっとずっと見てると目がギラギラしてしまうような形になってしまうので、上げすぎには注意です。まあ、明瞭度も同じですね。まあ、上げればすごいパッと見インパクトは強くなるんですけども、まあ、すごい絵画っぽくなっちゃったりとか。まあ、あとは明瞭度っていうのは、強度なので明瞭にするんですけども、その分写真の粗さっていうのはもちろんくっきり出てしまうので上げすぎには注意です。初心者の方だと、まあ、もちろん僕も本当昔そうだったんですけども、やっぱり明瞭度とかサイドっていうのは上げれば上げるほどすごいインパクトのある写真になるんですけども、なんかこれって違うなみたいな、サイドを上げれば上げるほど粗さも目立ってきちゃうのでパッと見はいいんですけどね、そういったところは注意してください。僕の周りのカメラ仲間もみんなそうって言ってたんですけども、始めたての頃はサイドとか明瞭度は、あとコントラストですね、結構上げがちになってしまうみたいな話はやっぱみんなしてました。上げすぎには注意ですね。ではちょっと設定していきます。まあ、とはいえども、ここはちょっと雲の形をくっきり出したいとかあるので、明瞭度ちょっとだけ上げます。20ぐらいで、霞の除去もそうですね、空の色を出したいのでちょっとだけ上げます。で、あとは自然なサイドを、ちょっとだけ上げようかな。で、ちょっと設定はしたんですけど、ちょっとこの辺が暗くなりすぎちゃってるので、コントラストを下げつつ、ちょっと6をもちょっと上げて、はい。というような形で、ここの基本のパラメーターだけで、はい。こんな形で、はい。で、あとはその色温度と色かぶり補正なんですけども、
これは結構見ていただけば分かるんですけども、色温度に関しては右にすればするほど黄色くなります。で左にすればするほど青くなります。ちょっと青くなりすぎですけど、これはで色カプリ補正は、右にすれば紫になりますし、左にすれば緑になります。まあで今回はちょっと黄色の方にしようかな。まあ夕焼けなのでちょっと黄色っぽくしつつ、あとはちょっと紫色を入れて幻想的な感じに。これも色温度とか色かぶり補正っていうのも本当1パラメーターでかなり色変わってくるので、これもあんまり変えずに大丈夫かなと思います。プラス4とか3とかで全然大丈夫です。かなりこれだけでいい感じになったかなと思います。本当ちょっと初歩的なところだけ説明させていただいたんですけども、ちょっとライトルーム他にももうたくさんですね、機能があります。今後ですね、説明させていただきたいなと思いますので、少しでも動画がいいと思った方は高評価、あとはチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。